バルガスとイメルダは退却。そうか。ええか。恐れながら申し、何用か。レオン様が、城門が破られました。ついに追い詰めた。これでレイガルド邸。待ってやがれ。相変わらず、今でこそ、さあ来いその声は、ボーゼル。ボーゼル。そうだぜ。傭兵。そうか。人間同士で殺し合うのも一興と。さあ覚悟しろベル。我が命に従いその姿を現せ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 。行くぞ迎撃。焦ることはない。はっ。また強くなった。
敵を撃て。我が敵を撃て。我が敵を撃て。終わりだ。来光の刃突きうがて。